では前回の動画に引き続いて、今回はビューイングで私が譲れないなと思ったポイントと妥協できるポイントについてお話しようと思います。まず私が家探しで譲れないなって思った点は、水回りが綺麗なこと、部屋が値段の割に広いこと、日当たりが良好なこと、部屋があったかいこと、ゾーン1から5の範囲であること、駅から徒歩15分以内であること、日本人のみの家ではないこと、以上が家探しで譲れないなって思ったポイントです。まず水回りが綺麗っていうポイントなんですけど、シャワーが壊れてたり、あとは水回りにカビが生えていることがあるんですね。水回りっていうのは、まあ、キッチンとかトイレとかお風呂場ですね。これがちゃんと綺麗に保たれているかっていうのが結構私の中では大事なポイントでした。で、部屋が値段の割に広い、部屋の広さっていうのは結構長く住む上で大事かなと思ったので、まあこれは感性それぞれなんですけど、値段の割に広いなって思える部屋に住みたいなっていうふうに思いました。で、日当たりが良好、もし地下の部屋とかに住んでしまうと日当たりがないことがあるので、とか部屋の角度によっては日が全然差さなかったりとか、そういうことがあると思うので、こちらもチェックしました。で、部屋があったかいこと、まあ、大体ロンドンの家っていうのはセントラルヒーティングがあるので、全ての部屋にヒーターはついてるんですけど、そのヒーターがちゃんと動くかどうかっていうのはチェックしておいた方がいいと思います。で、ゾーン1から5の範囲であること、これはロンドンの範囲っていうのがゾーン1から9なんですね。で、その先もゾーン11、12、13とかあるんですけど、まあ、大体ロンドンと認識されてるのはゾーン1から9の範囲で、で、その中でもゾーンの1から5の範囲内がいいなと思って家を探しました。あんまり遠いところに住んでしまうと、もしかしたら仕事が見つからないかなっていう不安もあったので、ゾーン5までの範囲で家を探しました。で、次に駅から徒歩15分以内、駅から徒歩5分10分だと結構家賃も高くなって厳しいんですけど、15分になってくると結構選択肢が広がってくるので、15分以内だったら嬉しいなっていう感じで探しました。で、日本人のみの家ではない、これは日本人と一緒に住んでしまうとどうしても日本語を喋りたくなってしまうと思うので、日常のちょっとした会話でも英語で喋る場面が欲しいなと思ったんで、私は日本人のみの家じゃないところにしました。まあ一人いる分にはいいかなっていうふうには思ったんですけど、なるべく現地の人と同じ生活をしたかったので、日本人のみの家じゃないところを探しました。でも実際のところ今の家に移ってあんまり家の人と会話をすることがないので、まあ、これは家によりけりだと思うんですけど、それでも日本人のみの家だと多分日常的に日本語を使ってしまってたと思うので、まあ、あんまりフラットメイトとは喋らないですけど、まあ現地の人と一緒に生活できる家で良かったかなっていうふうに思ってます。では次に妥協できるポイントについてお話ししたいと思います。妥協できるポイント、まず一つ目は靴のまま生活すること、あとは部屋の階数ですね。まあ4階でも3階でも2階でも地下室でも日当たりさえあればいいかなっていうふうに思いました。あと次がキッチンが狭いこと、キッチンが狭いのと部屋が狭いのとどっちがいいかなって考えた時に、キッチンが狭い方がいいなっていうふうに思ったので、キッチンの狭さは妥協しようかなって思いました。で、リビングの有無、リビングはあってもなくてもどっちでもいいかなっていうふうに思ったので、リビングがあるかないかっていうことよりも
部屋の広さを重視しました。で、お風呂とトイレが一緒であること、お風呂とトイレが別の家っていうのは、まあ、探せばあるんですけど、お風呂とトイレが別々のところっていうところに絞って家を探すと、なかなか件数が少なくなってしまうので、ここは妥協してもいいかなっていうふうに思いました。で、あとは掃除当番があること。ほとんどフラットに住むと掃除当番っていうのがあるんですけど、中には大家さんが定期的に来るからあんまり掃除しなくても大丈夫、そういうルールはないっていう家もあったんですけど、掃除って言っても週に1回どっかしらを掃除するっていう当番があるだけなので、フラットに住む以上掃除当番があるのは当然のことなのかなっていうふうに思ったので、これは妥協できるポイントだと思いました。以上が私の譲れないポイントと妥協できるポイントでした。まあでもどの家を見ても自分の希望に 100% 合う家っていうのはどうしてもなくて、今住んでるこの家も自分の希望に 100% 叶ってるかっていうとそうでもないんですね。だけど予算との兼ね合いを考えて一番ベストだと思った家に住んでいます。なのでまあ時々困ることもありますけど、基本的には水回りが綺麗っていう点を一番重視して選んだので、綺麗に家の中で過ごせてるっていうのは満足してます。この家を見た時に家の住人の人たちが家を綺麗に使おうと努力してるっていうのが分かる家だったんですね。なのでそれもいいなっていうふうに思ってこの家に決めました。価値観は人それぞれなので、どこに一番ポイントを持ってくるかっていうのはそれぞれだと思うんですけど、まあ、結論としては私は水回りが一番大事かなって思いました。あとは水道が24時間お湯が出るかどうか、これは聞いといた方がいいかなっていうふうに思いました。では今日はここら辺で終了したいと思います。